のサイエンクラブシーファームですね。一応午前中からまあ今まででジャガイモの植え付けが大体終わりまして、まあ一応今日それがやれればいいと思ってたんで、あとどうしようかということなんですけど、まあ、この辺ちょっと草が生えてまして、でここの場所の草取り手間がかかるんですね。そういうわけで低地にあるおかげで水はけが悪くて、でなんと申しますか、鎌とかクワみたいなもので草を取ろうとすると結局その根、ね、こう土をまあそういうその農具がこう土の中にこう刺さっていくわけですけども、その時にやっぱり土が重っ湿り気を含んでが多いだけあってですね、ちょっと土が重いんですね。でだから土の中で農機具がやっぱりその土の抵抗を受けてこうかなり力を使うんで疲れるし時間もかかると、であと草 その根から抜くようなことをしても根に湿った泥がいっぱいついてるんでなかなか枯れにくいってい こう問題があります。でどうするかなんですけれども、まあちょっと今なるべくそういう手間を減らそうということで今考えています。ちょっと試しにやってみようと思います。